はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。みどりんりん丸様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。岸田総理がですね、なんか厚労委員会だかでこんなこと言いました。少子化対策は社会全体の問題で、社会経済の参加者全体が広く負担していく視点も重要だと考えている。相変わらずね、奥歯に物が挟まったような、挟まったような、はっきりとしたことを言わねえやつだなーって思いますけども、つまりは社会保険料値上げで実質増税で賄うと。実質税負担率っていうのは上がりますよね。相変わらずですね、バッターは球をよーく見ないとね、みたいな無意味なこと、無価値なこと言ってるし、なんだその広く負担していく視点も重要だと考えてる。なんだそれって話なんですけど、一般反応です。はい、増税。少子化でいいよ、もう。社会全体が広くって消費増税か。仮想にも増税って少子化対策にならんのでは。海外にはばらまきまくってこれか。さらに少子化が加速しそう。増税したら皆さん子供作ろうって思わんでしょう。とりあえず増税の理由をこじつけと。牛が子供産まない。そうだ、もっと乳絞ろうって、バカじゃねえのって思うんですけどね。もう絞り取りすぎて、ミルクに血が混じってるような状態ですよ。乳房炎って言うんですけど、バイキン入って、たりなんかして腫れたりなんかしてね、ばっかじゃねえのかな。その場合は海が混じりますけど、牛乳にね。少子化の原因は大きく2つだと私考えております。実質税負担率推移、1970年、50年前ですね、 25%、 私が生まれた頃2000年、35%、 今 47.5% の重税と。私が若かった自分より今の若者は重税に仰いでて、全くもって気の毒であって不憫ですよ。おっさん申し訳ないっすわ。こんなんでですね、将来に希望を持って子供を産んでくれなんて、おっさんたち言えますか？言えないですよね。自分は楽なね、青春時代過ごしておいてさ、税の負担が少ない頃過ごしておいてさ、もう一つはですね、女性が輝ける社会をとか言って、フルタイム労働を女性に強制してる方ですね。立憲と共産とテレビが、ジェンダー言って推進してんのも、良くないことだってピンとこないと、ダメだろ、自民党はさ。大体ですね、フルタイムで働いて、出産、育児、教育も、任せたっていう男とよ、働かなくてもええで養ったるで、その代わり俺の子供産んでくれっていう男とは、どっちが女性に優しいんだ、どっちがモテるんだっていう、そういう話ですね。正社員雇用がですね、100あって全員男採用すればですね、100組の夫婦が誕生する可能性ありますけれども、50-50で男女を雇っちゃったら夫婦は50組止まりでしょうが、増税に邁進するですね、財務省の官僚も大バカだよな。自分の子や孫が重税で苦しむことも予想できない。ほんとバカ。ほんと、間抜け。医者の子供はですね、全員医者になれないように、そんな話聞きます？あそこの一族は全員医者だの。そんな話聞きますか？財務省官僚の子供らが、孫らが未来永劫全員ね、税金吸う側になれるわけ絶対ないからな。ほんとバカなんだよな。バカでポンコツ。財務省発表、2022年度の総税収が 51.2 兆円で過去最高。2021年の 46.8 兆円から 4.4 兆円増えたそうであります。一般反応です。実感ないが、なんか景気いいんだな。何でも値上がりして物価の上昇がきついわ。円安が効いたな。防衛費1兆円足らんなら増税って言ってたけど、これでやる必要あるんか。経済成長は最強の安定財源。予想より7兆円多いなら防衛増税なんかいらねえだろ。2021年ね、コロナ対策で28兆円ほどばらまきました。追加で。これが2022年になって戻ってきたに過ぎず、需要ギャップも20兆円ほど埋まってませんで、景気いいんだなは間違いであります。景気いいならね、自然と出産数増えるはずなんだよ。結婚して。今やる経済政策は減税の一択なんですけどね。日本以外の
バカでない国ならそうするんですけど、財務省は気が狂ってるからまともなあの経済政策やろうとしませんね。増税の増税しかしない、減税は決して嫌っていうですね、死んでも嫌っていう。自民党は財務省のですね、国民一人当たりの借金がっていう欺瞞と嘘の数字の報告を見破れない脳なしであります。50年で 25% から5割弱への負担増を許容してきたのがそもそも自民党だもんね。相変わらず外国人生活保護もやってるやめねえし、70年やるやる言ってる、当然にもなってる会見も一語一句変えれてねえしね。大体私もですね、自民党がやってることが概ねまともだったら日本改革党立ち上げてないんだよ。不満があっから、じゃあ俺らでっていう話になってるわけでね。市民団体括弧省が LGBT 差別禁止と同性婚法制化を求める署名5万5000筆を LGBT に関する課題を考える議員連盟括弧笑いに提出。アホの稲田朋美議員、受け取ってる写真をドヤ顔でツイートしてました。もうダメだな、この人。もう全然ダメだ。一般反応。少ねえな。国民の 0.04% の署名が何だって言うんだよ。差別してないのになぜ騒ぐ。差別された具体例すら提示できないのか。千葉5区は自民候補が LGBT に熱心で、立憲候補はさほど熱心じゃないんだけど、立憲が勝ったら LGBT 政策は民意じゃないってことだな。ヘルファイアのことかな。エリヘルファイア、あるいはヘルファイアエリ。立憲候補よりジェンダー LGBT って言ってるみたいですね。こいつもう今からですね、私が落選したら差別のせいって言ってるらしいんですよ。いつまでね、元外国人のお客様気分が抜けないんだろう、このバカ女はね。憲法14条、国民は〇〇〇〇差別されないで、全ての差別が抑制されてるのに、なんで LGBT だけ追加で法律求めんだって話なんですね。それはですね、どこにでも入っていけて税金の支援ももらえる LGBT 貴族を作りたいからですね。同は慰安婦、徴用工、アイヌ、若年被害女性、困難女性などなど、私はこれをですね、存在しない弱者を創造し、税金を吸う弱者創造スキームと名付けました。大体だな、LGBT が本当に差別されてるんだったら、ピーターも美和さんもマツコもミッツもカバちゃんもテレビ出れてないでしょ。はい、論破ですけどね。私のツイッターの返信ですけど、 LGBT 当事者ですけど、本当に迷惑です。そっとしておいてほしいってのもありましたよ。とりあえず立憲と共産と自民の一部の大バカ野郎どもが推進してるから、良くないことだな、ピンとこないとダメっしょ。入管発表、強制送還拒否者は22年度末で4233人、1133人に前科あり、懲役1年以上の実刑経験者が515人、仮釈放中に逃亡し指名手配されてんのが1412人、3分の1逃げちゃったんだ。犯罪者になってしまいましたね。つくづくね、民主党ろくなことしねえなーって思います。一般犯罪、犯罪者ばっかじゃねえか。テレビがニュースにしない案件、拒否できるんじゃ強制送還じゃねえじゃねえか。逃亡したら支援団体を逮捕できるようにしてくれ。米国はその国の港に置いてくるらしいが、見つけ次第有無を言わさず即強制送還で解決と。強制送還を拒否できる、なんじゃそれ、何それ、まるでお給料もらえて酒ももらえた強制労働者見てる、そんな感じなのね。民主党政権よくこんなバカな改悪したもんだな。それを元に戻して強制送還できるように法改正が今日衆院で審議入りしました。一般反応、遅いがよし、早く法改正してくれ。犯罪者逃げまくりじゃ危なくて、また立憲や共産が全力で反対すんのかね。反対票を入れる議員を覚えておこう。これ今日採決で明日施行でいいよ、施行でいいよ。試験なんですけど、不法滞在者の昔をよく知る人に話聞いたことあります。昔は不法滞在者はもっとビグビグしてた。入管を恐れること悪鬼羅刹のごとくだった。なんか連れて行かれてすぐ送還されてただそうです。これをですね、民主党が実質撤廃しちゃったんだから、実質
ないも同然に骨抜きしちゃったんだから、ろくなもんじゃねえ。絶対許さねえ。資産のために、旧民主党系の連中は全員落選させてですね、根絶しなければいけないですね。外務省発表、返しに来ないんで、ガーシー容疑者の旅券を12日付で停止した。私、今日停止されるのかなと思ってたんで、ちょっと驚きました。これでドバイにとっての不法滞在者っていうことに、一般反応です。逮捕待ったなし。これでドバイでも犯罪者。パスポートが失効したら、パスポートに貼り付けてあるゴールデンビザも失効だよ。パスポートなくしたことにしたのはなんでなの？命令違反じゃなくて、紛失失効にして、旅券法違反を逃れようとしてる。裁判所はそれ認めないだろう。なんかあがきすぎてて、惨めと。これで旅券法違反、最大懲役5年が、加算されちゃいましたね。そのうち見つかりましたって言いそう。立花が止めたから帰国しなかった共犯だな。警察の本命は立花だって話もあるな。国外逃亡しても無駄だっていういい見せしめになると。何度も言いますけど、母国に逃げたゴーンと違ってですね、金があれば何をやってもドバイに逃げれば大丈夫って前例ができると法治国家が崩壊しますよ。なのでなるはやで逮捕してほしい。ついでにですね、本命の立花も共犯で取り調べ逮捕になってほしい。逮捕されたら11億の借金どうすんだろうね。立花が呼びかけて不特定多数からいっぱい借りてる11億。貸した人が泣き寝入りなんですかね。まあ中にはですね、債権屋に債権、権利を売り飛ばす人も出てくるんだろうな。借金滞納が滞ってから半年以上だと、確か半額っていうのが相場だったはずであります。つまりですね、1000万貸してて、これも全額取れそうにないなっつったら、債権屋っていう人に、500万で売るんですよ。その権利をね。金を取り立てる権利を。債権屋さんはですね、まあ500万で1000万円取れる権利を、買ったと。うまくすれば、2倍儲かんな。うまくいかなくても、まあ中には5割ぐらいの確率で、取り立てられれば、まあ、引き合うなっていうことね。A 債権屋が手に負えないときは、さらにヤクザが B 債権屋に権利をさらに半額ぐらいで売ります。250万ぐらいで1000万円の権利を売りますと。B 債権屋は A 債権屋よりも立ちが悪いです。そこでも手に負えないと C 債権屋の出番、1000万円取り立てられる権利を125万で買うと B 債権屋から、この頃にはですね法律関係ねえよっていう人が出張ってきますね。自分の代表の給料をですね総理よりも高い3000万円に設定してたり、で党から金もらう、借金で好き放題やさ自業自得ですね。なんか新しい党首になって党に対する横領とか党に対する背任で、なんか調べられる、いう話ですから、こっちの方の罪も加算されちゃいますね。あとガーシーの逃亡教唆、帰ってこなくていいよって言ったらしいですから、逃亡教唆、あと楽天社長のことをやったらみたいな犯罪教唆、犯罪指導みたいなことをやったみたいですから、まあまあ今後が見物っちゅうか、ちゃんと法律が機能してて、悪は裁かれてもらいたい、正義はあったんだと思わしてもらいたいですよね。というわけで選挙突入するんで、ご支援とメール党員さん大募集であります。動画説明欄もっと見るをクリックして、そちらからどうかよろしくお願いいたします。デトックスジャパン。